の軍神の影が奥州の地をも包んだのか。館に帰り着いて5日10日と過ぎた今もなお国主伊達政宗が目覚める兆しはない。そんな日々を一変させたのは国境に姿を現した徳川軍であった。1日経てば一ノ関、2日が経てば平泉、にじり寄る大勢力を前に伊達軍が打てる手立てなど何一つない。最悪の窮状を前に片倉は己が心に問うた。今己がなすべき戦とは何かと。この機に王子を飲み込むはるか徳川。いや落ち着け、軍神のごとき氷となれ。俺がなすべきは吠えることか。そうじゃねえ。明け方の月、政宗様、あなたに一つ詫びねばなりますまい。この小十郎、長らく戦を忘れておりました。真剣勝負にかまけるあまり、勝利がための戦を怠った。この目はいつの間にかあなたの右側ではなく、ただ夢だけを見ていたのです。あなたが未だに目覚めぬのは、俺が負わせた戦の重みに耐えかねてか。なればこそお見届けあれ。この小十郎が果たす明け方の戦を。独眼の竜となりて天かけよ。そのために俺は刃を取る。それがし徳川家康、同盟を切望する奥州国主伊達政宗殿にお目通り願いたい。参加か、兵立か、まずは肝を晒してみせろ。さすがは北の雄、どんな時でも牙は抜かないか。分かった、心ゆくまでわしの腹を覗いてくれ。いいかおめえら、悔いの名誉を己に問え。てめえだけの戦、果たすべき何かの正体を。そんなの鼻から決まってますぜ、小十郎様。凄まじい輸送力、大空を自由自在に。盗まれた独眼竜か。激しい戦だったんだろうな。わらしの背に見出した力強さとぬくもり、そう、これぞわしが受け継いだ者の姿だ。盗んだ！
目をそらしはしない。それは許されざる罪だ。ここ一番はわしに任せておけばいい。比喩ではござらぬ。あの手のひらは10万を超える。ここで手を組んだとて、いずれは敵味方だ。天下は一つきりだから承知の上。無論だ。そうならないよう努力はするだ。呼吸は大事だな。大軍を背負うならばなおさらない。おめえらは下がれ。ここは俺が引き受ける。承知っす。ここまでか。家康様こそ明日に光をもたらすお方。嬉しいな、忠勝。この戦いの後、世にも頼もしい絆ができる。豊臣を討ったばかりのてめえが欲するもの、それは地盤と勢力、背後の保証だけだろう。目を見えただろう。従えるのがてめえのやり方か。確かに真理だ。避難はしねえ。東軍の主力を迎えるには数が少なかったか。無礼と取られなければいいんだが。この数の差は人望の差なんかじゃねえ。人たちこそ唯一無二のお人だよ。これまでよりはよほど真剣なつもりだぞ。錯綜してる。交わらぬ者、それが自分だ。目を離す。ずっと一緒に歩むんだ、家康様と。貴殿と家康様、望む世は同じはず。今の俺に骨を休ませる資格などねえ。安心しろ。てめえを侮ることだけはしねえ。頼め進め。誇り高き者の二つよ。了解っす。そうさ、俺たちだって石垣の一つだ。てめえを崩せばだいぶこちらへと傾く。なき策などただこの刃で枯らすのみ。政宗様の伊達心を消せるとは思うな。何千何万やり直そうと結果は変わねえ。竜の右目、やつもまた竜に他ならず。てめえの腹に遠い何かが見える限り、この奥州の地を踏み荒らさせはしねえ。眺めれば氷のように、立ち合わば火のように。これでこそわしの知る片倉殿だ。色旗きれいに洗濯しといてよかった。家康様が手を伸ばすなら我らは足とだろう。この絆もありがたく使わせてもらうぞ、最上殿。整備とやらはわからないが、大丈夫かな。家康様、仕掛けモグラが暴走。ああ、田畑がボロボロに。なんたりこと。怒りよりも重い感情を教えてやる。
十郎様の頭の中には勝ちへの道しかしかねえ。この道、俺が崩れないうちはケレには遠い。中郎様、その元で休んでてください。バカ言え、ここまでの役目は終わってはいねえ。片倉殿のあの様子、それとも、もっと前から。怯える顔が見たいわけではないのだろう。政宗様の身に変わりはねえだ。まだ冷えていないのか、独眼竜。だからこそ片倉殿はあんなにも。政宗様は夢を一瞬もご覧なれ。この小次郎が示す新たな覚悟を。片倉殿、古傷を負っているのではないか。隠さなくてもいい、動きを見ればわかる。小田原か、独眼竜をかばってつけたのだな。すぐに手当てをさせよう。幸い腕のいい薬師もついて。断る。施しを受け。なぜだ、わしらは信用ならないか。今もなお独眼竜が苦しんでいるからか、自分一人が楽にはなれないと。そうか、分かった。理由は情けに甘んじねえ。理由の上には誰もいねえ。東の陽光たるてめえであってもだ。その信念が命取りとなりやもしれないぞ。それが俺のなすべき戦だ。二言はねえ。てめえの戦は天にも通じる広さなんだ。俺の戦はもっとひそやかでいい。なすべき戦か、傷つけず勝つなど不可能。目を離せ。お前のその顔、引けぬ理由があるんだろうな。
見逃さず奪わせず襲わせず屈さず、全ては竜が舞うべき空の彩りを残すため。今の俺に骨を休ませる資格などねえ。目を凝らし、あらゆる細を務め抜く。それが俺の見出した誠の真剣勝負だ。お前の戦、そして絆、確かに見届けた。独眼竜、わしらは本当に下方者だな。こんなにも強き絆に見守られているのだから。俺は月となり戦を照らそう。日を望む民に厭まれし、明け方の月として。穏やかな日もいい、しかしおぼろげな明けの月もわしは好きだ。この大地に息づく無数の誓い、それら全てを刻み込め。誇り高き竜の右目を。生きる、誰かに悔いを強いること。今この場に情など必要ねえ、それだけは分かる。てめえが胸に抱く心音を聞かせろ。犠牲なき世の中、ひたすらにそれが欲しい。見えるか、この背にそびえる無数の刃が。ただ願おう、曇りを払うぬくもりを。政宗様の伊達心を消せるとは思うなよ。綺麗事と非難されても構わない。このような綺麗に朗らかに咲くのであれば。もはや左手で刃を取らぬ理由もねえ。この世のために消えねばならない命がある。そんな断りに縛られぬようにわしがする。後悔するのは俺とてめえだけで十分。伊達の柱となれ。そんな世の中にしてみせる。決着だ。死は空の月が見とってくれる。人の思いが用を尽き、この重さが心地よいな。なんとかなったな。なってはまず引き抜けない。お前が傷つくだけだ。
だと。まさか英語に血を貫く刃、それは墓標だ。この刃、この命、眠らせはしねえ。本当に大したものだ。わしの負けだよ、片倉殿。東の将徳川家康、今ここに奥州伊達政宗公の徳福するを祈願し退却する。情けのつもりであれば。とんでもない、わしは感じ入ったのだ。奥州が誇る明け方の月、その気高さと雄大さに。次に来る時の喜びがまた一つ増えたよ。では独眼流によろしくな。政宗様、あなたの道はまだ続いております。あなたが再び天に駆け上がるその日まで、俺は地の全てを見通しましょう。